少し気持ちの悪い話で申し訳ありませんが、我が家は 3.11 以来飲食用に水を買っている。2リッターのペットボトル、その空き容器が大量に出るので、入浴後空いたペットボトルに残り湯を入れ庭先に置いておき、翌朝植木にその水をやっていた。だが最近朝になるとそれがなくなっているので、昨夜は玄関の中に置いた。今朝まだ薄暗い中、新聞配達の音で目が覚めたので、新聞を取りに出ると門扉を開けて入ってくる人が。向こうもまさかそんな時間に玄関が開くとは思ってなかったようで、尻もちついて驚いていました。近所の小学生のいるママでしたが、慌てたようで、やだ家間違えたと言って慌てて出て行こうとしました。私が、庭先に置いていたペットボトル取っていくのはあなたですかと言ったら、知らないと。逃げ帰る背中に向かって、あれは風呂の残り湯ですから飲まないでくださいねと教えてやりました。少し離れたところから驚き混じりのすごい形相で睨まれましたが、普通回線していたら飲まないよなぁと思うのですが、あれは完全に飲んでいた顔でした。一つはなさそうですよ。先ほどもスーパーに行ったらドロさんがいたので、ちらりと見たら目が合い、気まずそうに逃げていきました。ちなみにうちには1歳の娘がいるので、時には尿が入っていたかもです。